レトロです。スガジンです。秘密基地です。焼き鳥くんもいるよ。こんにちは。焼き鳥デイ。違います。黄色い日ですから。まあ焼き鳥くんの黄色い日でございます。ようやくやな。そうだね。ちょっと開いてんちゃう。開いた。スガジンの赤から。そうやな。何色の料理が結局一番うまいやっていうのを決める戦いを今サニーでしてる最中でございまして、はいはい、僕が最初茶色をやりましてね、はい、で私が赤、はい、そして本日君が私黄色でございますな。はい、黄色、うん、なんか一個先になんかレンタルを黄色着てくれてんだけどさ、うが人がなんか赤と茶色の間を着てきたんだよそうなんだなんだ、確かに確かに、抵抗ですよあくまで黄色ではないっていうことを言いたいのかそうでございます。無言の抵抗かこのシャツで今日の俺のテーマは、うん、抵抗です。抵抗、はい、そうみんなで協力しようっていう話だったじゃん最初から。いや黄色結局赤やった時にコメント欄でいっぱい募集したじゃないですか。めっちゃ来たよ、うん、めっちゃ来たね。で見たのよ黄色ついよと思ってめっちゃ、うそいや強いよでも確かに、あ、それあったわっていうのは結構あったな、うん、あったね、うん、まあ赤よりは多いなっていう気がした。いや、したよね正直、うん、今日はね、ちょっと軽く抵抗を、なるほどね、まあまあまあ、全然、ね、でも今日はもう基本的には黄色い料理をね、たくさん作って美味しく食べるというね。一応俺の黄色ではあるけど、うん、まあ、作るのは二人に任せてやってもらうという形で、そうでございます、はい、お願いしてるんで、はい、というわけで、はい、黄色料理やっていきましょう。イエーイ。イエーイ。これあげるよ黄色フェス乾杯。カルボナーラや完全にガチだこれ、ま、マジボナーラ、マジボナーラ、うん、はい、というわけで一品目、うん、焼き鳥さん、うん、指示ちょうだいよ。一品目はいやいやいや、あなたのターン俺がうんじゃないの、だし巻きです。おいそう、卵がまあ強いっていう話はずっとあってないけど、うん、確かにだし巻きやわっていうのをコメント欄見て思って、うん、色々あるやん、スクランブルエッグとか、うん、まあ目玉焼きも黄色っちゃ黄色いし、うんうんうん、色々あるんだけど、けどやっぱり一番は俺の中でだし巻きかなと思って。さすがジャパニーズやな。ジャパンなんですよ、うんうん、和食料理にいるから、しかもこっちには任せてください。もう準備バッチンでございます。バッチンって何聞いたことない。バッチシでございます。バッチシ、うん、バンタンと混ざった感じですね。バッチシでございますよ。はいはいはい。こだわりがあって、だし巻き実際結構作ってはいたから、うん、なんか学生時代とか、うん、一個俺の中のこだわり、白だしを使うっていうのがあって、まあ卵じゃあ買うかって思って買って帰ってきたら、うん、白だしがなくって、なぜかこの家には当然あると思ってた。いや、買ってこいよ使うなら。いや、調味料がさ無限にある中白だしだけないよな。確かにね。あ、そうね、あんま使わないよね白だし。そんな使わないね。あの、どっちかって言ったら黒い方、めんつゆ、うん、使っちゃうかな。で、だし巻き卵を作るときはだし引くし、うん、マジ下流で、下流でね。あれも下流で引くって言えるもん。下流も一応それ引くって絶対言えないんですよ。あ、そうか、下流のだしを使ってな。うん、そう、下流のだし使うから、うん、白だしは使わないことが多くてないんですよ。なるほどね、残念。ということで今回は、今回はこのそうめんのつゆ、そうめん限定なんで、わかんない、めんつゆです、はい、まあそうやな、ちょっとこだわり若干外れねえけど、まあこれでいこうかな、うん、しょうがない、シェフと話した末に。そうね、うん、で、白だしは何色が好きなの。いや、シンプルに味やな。うん、うん、味違うね。何が全然違う。違うんだろうね、めんつゆと醤油の香りの強さじゃない、はいはいはい、とかこっちの方がやっぱじゃあ醤油が強いと。強いし、卵、だし巻き卵に入れるとやっぱ茶色っぽくなるよ、うん、そうだよね、うん、色味も風味もちょっとちゃうねん。そうね、白だしがおすすめ、俺は白だしが良かった、うん、めちゃくちゃ良かった、うん、ごめん、いや、俺が確認してなかったっていうのが一品目か。はい、じゃあ早速僕はだし巻き卵を準備していきますけど、はい、レンタロウさんは。僕も焼き鳥さんに指示されてるものがあるんで、うん、僕もやっていきたいと思います。おー、ザルですって。
たり前ですよ。一応ちゃんとこだわってあげようかなって。ガチや。こんなんせえへんかったけどな、俺が好きなだし巻きは。自分で作ってたやつはさ。いや、しないよ。しへんよな、うん。全然しなくてもいいし。ザルを通すことによって。滑らかさとか、あの、白いとこあるやつとか、うん、そういうのがね、取り除けるっていう。はぁ、お店でやってるお店ではもちろんやりますよ。黄色いですね。これ黄色いね。よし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 。いいね。まずは1ポイント。でも、王だよね、やっぱ。黄色の卵は。あー、そやな。うん。こいつ、確かにな。こいつおらんくなったら黄色弱いよな、めちゃくちゃ。結構下がると思う、ランク。うん。じゃあ、焼き鳥さんから僕に、なんだ。遺言。遺言いないのもう。いるけど。あの、託していただいた食材、こちら。お揚げさーん。お揚げさん。油揚げな。油揚げですね。これが、一番好きなんでしょう。めちゃくちゃ好き。いや、変わってるよ。もう変わってる。いや、うまいよ。うん、うまいけど、うん、一番好きかって言われたら、あ、ほんま、そんなことはない。うん、実はこれがね、うまいんですよ。いや、わかる。わかる。わかるよ。俺、あの、土地を揚げってわかる。はいはいはい。何、ちょっと分厚いやつ。分厚いですね。分厚いお揚げさんがあって、はははははあれとかね、もう美味しいよ、本当に。大好き。うまいよな。うん、居酒屋とかで普通に頼むもん。揚げは結局うまいんですよね。うまいんですよ、うん、ほぼ茶色だけどね。今回は2セットというかさ、一旦これが1セット目で、2セット目はもうほとんど宇賀神さんに任せちゃってて、はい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 、2セット目はだから結構ヘビーな強い料理が出てくるんだけど、うん、この1セット目はもう俺が普通に作ってた、ただ好きな料理やから超雑やけど許してね。いいです、自分が好きなのが一番いいんだよ。オッケー、じゃあ俺レンタル指示するわ。オッケー、こういう作り方やでっていうのな。こい、あ、まず開けて。開けて。5枚入りな。5枚入りを用意。これふわふわタイプのやつな、これな。ふわふわ、うん、そう、いろいろあるからな、実は。一緒に見えてすごいわ。で、もうこれを2つに切る。半分で。そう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 、黄色いですよ。はい、オッケー。じゃあ焼く。これをこれも焼く。焼く、はい、簡単やな。超簡単。料理じゃないもん。もういらなかったいらんかったな。油揚げ結局油まみれですからね、うん、油ももう敷かずに焼いていいですよ。なるほど、うん、間違いない。テッカテカだもん。テッカテカ。お味噌汁とかに使うときは油抜きはした方がいいですね。逆に油抜き、どうやってすんの。熱湯をかける。さっとかけるんや。そうそうそう。でも焼きとかだったら油抜きしないで、このジューシーな感じでな、食べたいよな。うん、うわ、もう、いい香りしてない。普通にめっちゃいいじゃない。香ばしい匂いな、うん、そそる。これ俺はこのでっかいフライパン使うのがめんどくさいから、卵焼き器で焼いてた。卵焼き器でね、うん、なるほどね。これよりまだもっとちっちゃいサイズやな。あるね、家のやつな、うん、しかも四角い。そうサイズがいい。キュキュで一気に5枚やばうまいことも席替えしながら10枚をそんな食うの。いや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 、え、そんな食って量でもなくない。別に、まあまあ、深夜とかにな。じゃあ、じゃあいきますよ。あー、シュー、ごめんなさい。じゃあ水に、まあ、めんつゆを小さじ1ぐらい、お塩をチン、ひとつまみ、卵に。で、これでお出汁ね、できたんで、だし巻き卵は卵3つに対してお出汁 90cc が結構基本的な。うわ、きた、いいね、いい焼け目だ。カリッカリになるやろ、表面。うん、この音ね。それそれそれ、これだ。それそれ、めっちゃうまそうなんだけど、待って、これがもうほんまごっつええねん。夜中にな。夜中なの、うん、これだけ食うねん。黄色いしな。いいな。でもレタロ茶色早いしな。よーく焼いて茶色にしようとしてるな、多分。してないよ、裏切りや。裏切ってんじゃん。いや、もう茶色もう信じれへん。茶色くしようとしてる、この茶色。してないよ。いいぐらい、もうほんまにいいんちゃう。カリッとなればもうそれでいい。こんなやがんで、カリッとやで。オッケーオッケー、完璧。お、知らぬ間にコストこんだけゴミが取れます。ほんまや。あ、白いとこが全部取れてるんやな。取れる取れる。はい、いや、これこのチャンネル最速料理じゃない、もしかしたら。いや、マジある。ガチである。でもうん、まそう、マジで。黄色やろ、シンプルにな。香りやばい。これが合ってんな。コメント欄で見つけたよな。うわ、油揚げっていう文字を。
忘れてた忘れた、全然忘れてた。オブナーコメントくれた人ありがとう、ほんまにめちゃくちゃ来たからね、コメント欄ね、えぐかったね、うん、ずるいよ、ずるいよ、うん、それはいやいや、赤と茶色もね、まあ、確かにな、ね、とんでもないハンデやな、ね、うん、でもひどいやつは食用菊とか書いてたから入ってた刺身の横に置いてあるあれあれ勝てへんやろ、あれではしかも黄色聞いてんのに黒いものを描いてる人みたいな、そうそうそう、黒とか白とか、ブラックでな飛躍しすぎなんだよなと思っておもろいよな、ね、食用菊ありやったか用意してたな、コメント欄もやめられねえんだよな、まあ、おもろいよな、マジでめちゃくちゃ面白い、ありがとうございます、いつもいい感じか、いい感じですよ。シェフは毎回卵3つやったら3巻きでいくって言いますもんね、だし巻き卵、そう、でもちょっとちっちゃいから、これちっちゃい、うん、4巻きかちょっとこれ余るかぐらい、うん、ちょっと温度高くなっちゃった、まあいきます、ヘイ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 、買いついてない、おいおい、これ直火じゃないとマジむずいもんな、 IH でやるとかできない、きついよな、うまい、今のところ、今のところね、うん、結局最後やからな、だし巻きっつうのそうそうそう、最後の一巻きでどうにかするっていうこと、そうそうそう、どうにかするし大失敗するしな、プルプル、いいね、これは黄色いぞあーね、スッスッスッ、この結界がスッと、これ響いてくるんですよね、だし巻きはこういうのが、意外とね、後半にな、使い切った、ちょっと多いんちゃうか、おいおこっちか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 、アクシデント、まさかのガス切れナイスサポート、これはなんか銃ってならないなって思ったよ銃ってなんかならないなって、だし巻きはね最後の一巻きですからね、大事さ、頑張って頼む、黄色の思いを背負ってくれ、任せろ、だし巻きうまいよな、なんで巻こうと思ったのかね、え巻いたってことはこの四角いフライパンをまず作ったってことやろうしなその前に発想した後考えて、おお、うまそう、うまそう、やば、プルプルやな、やすごい、ばファッファやん、えマジ、うわイエーイ、最高じゃん、満足いただきましたか完璧です、よかった、素晴らしい、すごいね、ちょっと素晴らしい、アクシデントありつつ、料理人みたい、もうええてそのうまや、マジでうまそう、うん、何しん何しん何しん、食おうよ、いやいや、ちょっと巻こうかなと思ってええ焼き鳥さん、これ指示あるんですか、いや、全く急に動き出したこのヒゲの人、急にやっぱ赤がいいですよね、赤派の抵抗や、やこれか、嘘だろこいつ、こんなとこで見せてきよる、まあまあ、うまいのは確実やな、うん、けど、これありなんこの場合、黄色のポイントはどうなの違うね、なあ一緒に茶色を倒そうぜなるほどね、なるほどね、三つの前かと思ったら、そう、二一にすることによって暖色の革命が嘘だろ一番協力的やった茶色が裏切られたよな俺みんなにさ協力してたのよなんてやつやこいつ手を取り合おうぜ黄色俺らやばいな赤と黄色紙一重じゃんからかなんか食べようよって言ってるのに全然なんかね、うん、なんか玉を割り出してねここは取らなくていいみたいな取られちゃったうわ一本入れたんや一本入れた優しく
優しくかぶせて頼むぞ。黄色のブランディングを守ってくれよ、ちゃんと。大丈夫、任して。このだし巻き大事やで。この赤が黄色を生えさせんから。オーバー入れてほしかったな。いや、ダメなんだよ。緑やんけ、オーバー。他の色は今日は茶色で来い、せめて。いや、オーバーだろ、これは。オーバーやな。これ合うね、確かに。オーバー合うね。裏切りか、かわいそうやな、レンタロウが。本当だよ、裏切るよ。黄色パンやめっちゃ嬉しいわ。懐かしい、黄色揺らいでね。茶色も言うこと聞かんやついたらこれ渡して。仲間に入れようと思って持ってて。だから一旦レンタロウここで。あいつこれで俺らを釣れると思ったと思うんだ。なるほどね。甘いな。甘いなじゃねえわ。いや、いいな。でもこれパンやめうまいもんな。パンやめうまいよね。なあ、ロクタ。うわ、あんま食わんしな、ね、こう大人になって。パン屋め食わないけど、焼肉屋さんのレジとかにない、はい、うん、帰りにな、もらえるやつな。めっちゃ絶対パン屋め、もうパン屋めだったら嬉しい。こっち舐めるよね。そんなんせえへん。あぶね。やめて。全然音ならないけどさ、笛、うん、ラムネみたいにやらない。あー、はいはい、やらないな。できた、巻いたで。だし入れてないの？だし入れたよ。なるほどね。明太だし巻き卵。お。熱いぞ。熱い。うわ。うーわ。喧嘩切りじゃん。ほいほいほい。喧嘩切り。四分割だお前。ほんまや。争いが起きるよ。え、何言ってんの？赤と黄色2個ずつだよな。やば。やば。やば。こんなキャラやったこの人。ね。嫌われそう。いいですね、けどこれは。そうか、そういう展開ありえたんやな。よし、満足しました。自由かお前。本当だよ。自由か。満足しましたじゃねえよ。食いましょうか。食いましょう。いただきます。いただきます。きた。じゃあ俺お揚げさん行きたい。お揚げさん、お揚げさん行って。ちょっと、ま、待ってって。およ、黄色つらビールだろ。おお、あ、ちょっと着替えてくるわ。今すぐ。はよ。違う、これ強すぎんのよな。確かにな。実際これはなしよ。なし。みんなの黄色これだけは、うん、ぐらい。これ一個で覆る説ある。まあそれはあるよな。くーわ、焼き鳥さんの。ありがとうございます。じゃあ俺レンタロウさんの。仲良くなっちゃったよ、ビールで。ビールでね、平和になるんですよ、世界は。さっきあんなにな。黄色いですよ、これは。あれやばい。いいね、ブレないですね、黄色が。お、ちょうどちゃう。そんなことないか。喧嘩になる、また。酒の席ではね、喧嘩しないんですよ。あ、そうだな。何なんですか、さっきあんなやばい行動してたやつが。本当に急に大人になった。黄色フェス乾杯。うわ、これはおわぎさん合うんじゃないの。いやもう1 1早ない。これ何で食うの。これおわぎさんはもう深夜のクソ適当飯やから、もう醤油ぶっかけて食う。なるほど。そう。あ、これじゃん。多分それでいい。ぶっかけ醤油だけで。おわぎさんがめっちゃなんか数年か、だからつけて食った方がいい。あ、なるほどね。かけるともう全部吸って。なるほど。なんでの。マジで食ってる人やん。そうそう、もちろんもちろんもちろん。めちゃくちゃ吸うからなこれ。まあまあまあ、だって味噌汁に入っててもさ、うん、熱いもんね。熱いね。ジュワーってなるやん。鍋とかやばいよね。やばい。じゃあいいっすか。うん、おい、カリッカリッカリやな。いいね。おお、チョコチョコの。お、茶色になった。こいつまだ言ってる。いいぞいいぞ。いただきます。うん。うん、これうまいわ。これさ、
夜中に食ってビール飲みたくならん？いや、まあ、なるよ。でも超簡単やからな。合うねビールに。いいよな。めちゃくちゃ合うわ。サクサクだし。納豆入れて。中に？茶色やな。その感覚。これはもう分からへんな。やっぱり。分かるでしょ。ケチャップかけて。嘘つけよ。赤やなこいつ。嘘つけよ。ズレマウス。でもこれ味噌つけたいな。ああ合うな、ね。結局こいつのポテンシャルが高すぎて何してもうまいよな。結局大豆なんだな。ああせやな。うん、味しい品肉みたいな感じやねんな。せやな。ああ確かに確かに。醤油つけたら醤油の旨味が爆発するしみたいな。うん、納豆でも多分合うよな絶対な。うん。大家食？あ食いたい食いたい食いたい。じゃ俺さもうそう麺でつけてほしい、ね。あそうなの。そうそう。そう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 。いやこれしみしみだよ。うんま。これがいい。これなんだ。うん、あいいわ。焼くとほんま香ばしさ出て。うん。これがね。いつ食ってもうまいけどねこれ結局晩ご飯の一品で2枚ぐらい乗っててもね、うん、いいね全然いいねつぶしネギみょうが生姜でもう醤油チョコさすがこれや饒舌すごい、うん、もう入ってきちゃってきた早いよ俺は卵いっちゃおううわピュアの方ねうんピュアいやピュアでしょどう見てもこっちはノーマルじゃないノーマルそうそうやばいプルプルいいっすねちょっとこっち逆に失敗しちゃってるもんね確かにちょっとカサッとしてるなそうそうそう水分かもうだってすぐ焼きたいから分量とか気にしないでやってたもんそっかそっかだからやおいいっすねやばいいただきますうんやらかうんあもう噛んだ瞬間だしぐわー出てくるすんごっお出汁を食べる一品ですから片言ですねなーどけた耐えきれてないなーと思ったらなんかもうはよ立ち上がろうとしてレンタロウがなんか喋り始めるから喋ってからにしろよお前箸置いて立とうとしてたのになんか喋り始めたって思ってすいません映してたからいやほんとすごいやっぱ水分量大事なんやなうん93個に対してそういやでもね、うん、結局卵料理って火加減で出汁出ちゃうとかあるから、うん、全然これもまだまだ100点なんかほど遠いなるほどむずいんやなそのこれなんかもうちょっと俺の中で切ってみて最悪こう断面に段になっちゃうとかも最悪あかんねやうんいや焼きすぎってことか焼きすぎ火入れすぎかそうじゃあこの明太卵焼きはいはい邪悪な方邪悪な方いいっすかいいいやいいよいいよいいなぁ食えよさすがに食ってくれよ俺悪者として終わらせないいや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 そっちがやってきたのは確かにな確かにな冗談やん冗談冗談冗談だよ俺1個でいいからこれつけちゃう？おお！黄色のもうこれなんだよ。生粋の黄色やこれは。これの時だけはもうレンタロー黄色派でしょ。これだけでいい。そうやな。茶色の時も出してたじゃん。これ合うぞ絶対。だからこう盛り付けてここ開けといて。そうなん？マジ？そうマヨネーズの居場所をね。これ合うんですよマヨが。ディップ。うわ。ベチョン。ずるいよねずるい何が黄色はずるい違う違う赤ですよこれ半分は確かにブレてますからねすごく今企画が変なことされたり勝手に入れられてまあいいじゃないいやまあうまいよな絶対なうまい本当にちょっと焼き鳥くんも食べよう一緒にいただきますどうぞおっそうそうそううわ、こっち行っちゃおっかなそれブレてるってそれもまた何がいいなだって魚卵好きやもんな焼き鳥は一本いくぐらいだもんね一本いくからいただきます
同盟同盟くんだおいうまやうっぷ待ってどんどん来るななかなか巻かへんからなこんな家ではさいやそうやなだるいやんめちゃくちゃだるいだるいじゃあ黄色が赤色の傘下に入りそうだぞいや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 逆やろ赤を入れちゃうよう見てもな勝手に入ってきたから入れたとか入れられたじゃなくてあそっかそっかじゃあこの後、うん、メイン料理うん、うん、焼き鳥くんから2品ね、はい言われてるんですよそうだねお願いしましたはいでまあね次のはね、うん黄色料理界の中でも、うんまあ、王道っちゃ王道だし、まあ、ちゃんと料理としてもうん、ちゃんとあるから、はいはいはい、ちゃんと紹介しつつねむずいからねいやむずいシェフにちょっとお願いしたこれはできひんし、家ではそうだねなかなか簡単にはできないそうそうそうこれでだって十分やっぱあるよこれひどいぞ料理としてはこっちまあまあいいよ、だしまいよこっち、料理じゃないぞ、これ焼いただけうまかったでも、でもうまいうまい、うまいねもっとクオリティ高いのが用意されてるもんねこの後、ちゃんとありますよ、ね、お願いしたんで、はい、シェフにまあこれ食って飲んで、ぼちぼちやりますかやりましょうはい、というわけでおいメイン料理やっていきましょうか行こう行きましょうはい十分美味しかったけどねうんこっからですからこっからが、はい、イエローの本番ですじゃあ、僕からはいと思いますはいということで、こちらじゃじゃんパスタパスタ黄色いこれ黄色いですわうん、うん、卵入ってますから麺にもなるほどね、うん、そうなんやそうそうそう、パスタの中でも、うん、黄色いパスタといったらこれでしょじゃじゃんカルボナーラでしょそうなんですよな、まあ、こういう材料使うんかカルボナーラはそうもうシンプルにでも本場のみたいな感じだねうんガチガチのカルボナーラ使う気持ちやぐらいどういうこといやちょっと材料が揃わなかったというかなるほど、うん、あ、はいはいはい、そう言ってたな俺はガチのカルボナーラをガチに作ってくれみたいな家で簡単にできるみたいな、うん、なんか枕言葉がつくカルボナーラ嫌だガチンコを見してくれガチンって言ったらなんか売ってないわ必要なチーズがどうするそうだったんだそうチーズもないしベーコンもないっていう悲劇なるほど、うん、これじゃあかんのベーコンはベーコンはね、本場はね、こうパンチェッタとか、うん、なんかグアンチャーレっていう、こうね、脂身の多いベーコンを使うんですよ。ちゃうんや。ベーコンの旨味をやっぱり結構使うから。うんうんうん、まあでも、一緒。だから、そう。チーズも、うん、今日はグラナパダーノっていう、うん、ちょっと安い、誰でも手に入りやすいチーズ。へー。うん本場は何本場はね、なんだっけなパルメジャーノレッジャーノとかペコリーノロマーノとかああ、なんか前言ってた聞いたことあるだったかなまあでも全然これでもありまあありこれは別にそんなに大丈夫ですねって感じじゃあベーコンなんだベーコンがちょっとね、でも早速ベーコンから炒めていきます頼むで黄色くしてや大丈夫カルボナーラって家でやるとグズグズになるからねうん、俺はもう作ったことないわむずすぎて、まあ、ソース売ってますからねおい黄色いよいやオリーブオイル黄色いな野田さんでいいイエローだねコンロも黄色いしな最高やな今日そうああコンロ黄色いよ金ね金色なおこれベーコンをね炒めてベーコンのこれ豚肉のうまみ油のうまみを、ね、抽出していくでカルボナーラってフライパンでやらないんですよ基本もう湯煎するというかボールで、そっかそっか、うん、ここに、まあ、今日2人前ぐらいなんで、はい、卵黄4個はい黄色い贅沢ですよ卵黄4個こんな卵黄使ったらそれ黄色いに決まってんじゃんでもここにチーズ入れます何チーズ入れるっけグラナパダーノグラナパダーノ違うグラナパダーノグラナパダーノ見たことない一つだけ残しとこうおや、でこれはあの仕上げにかけるよなるほど、うん、いいですね、うん、うまそうもうちょいカリッカリになるまでカルボナーラびっくりしたからな人生で初めて食った時覚えてるもんマジ、うん、マジで覚えてるもうファミレス小学生の時何どこやったかなあれもうレトロでやったんじゃないかな家で家で、うん、なるほどねカルボナーラなんやその言葉言葉にびっくりしたの言葉にまずびっくりしただって他にないもんカルボナーラなんていう言葉他にないないだろ日本にねえだろ
どういう意味か知ってる、レンタロさん。これ前一回話したよね。胡椒みたいなやつやったっけ。違うよ。あ、胡椒でも、あ、そうそう。よしよしよし。炭焼き職人だ。せやせやせや。そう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 。炭焼き職人や。チーズフェスの時は言ってたの。言ったか。確かにね。で、結構カリカリになってきたんで、ここにね、白ワインをちょっと入れますと。これで鍋にね、ついてる。黄色ワインにしてほしいな。黄色ワインないだろ。黄色い。ちちち。熱いよ。うわぁ、いいなぁ。飛び散ってるで、油が。で、これをこの中にね。え？こんな感じ。そうなんや、入れるんや。入れて。油ごと？そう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 。うわ、どういうこと？いいですね。で、黄色い。ちょっとコンロが足りないから、こっから麺を茹でて、麺をここに合わせていく。いきます。だから麺茹でます。ドン。で、麺を茹でるお湯は今日 0.8% ぐらい。今日あえて焼き鳥くん好みの細麺にしてますんで、うん、お、いいね。やっぱペットチーズとかのイメージある。ああ、確かにな、うん、平べったいやつな。そう、平打ち麺とかなんだけど、うん、今日あえて細麺で、これもまたいいんですよ。本場じゃないね。本場じゃないだから、うんぐらい。いやいやいや、合うんですよ、細麺。合う、絡むか。絡む。じゃあ、茹でるの待ちます。レンタロさんは。いや、私が焼き鳥さんからお願いされたのが、うん、こちら、タンドリーチキン。タンドリーチキン。タンドリーチキン、黄色いですね。そう、あの給食のあったよな、タンドリーチキンってな。あったんよな、うん、で、うどんもあったよな。あったんですよ、タンドリーチキンな。え、真っ黄色じゃなかった？真っ黄色だった。黄色、油も黄色かったよな。そう、あれがマジで黄色の中で食った鳥はあれが最強ちゃうかなと思って、うん、と思ってリクエストしたんやけど、うん、黄色くないやろこれ、明らかに。いや、そう、うん、給食のが食いたいって言ってたから。そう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 、給食の探したのよ、うん、そしたら、うん、なんと学校で公開されてる給食のタンドリーチキンっていうレシピがあったんです、うん、え、あ、そうな。そう、うん、で、それをウガに話したら、いや、それそのままやろうぜ、うん、って話になって、一旦これはそのまま作りました。あ、これそのままな。そのままのレシピ、うん、あ、そうな。そう、黄色くなるはず。そうこれほんま、あれになんのかな。これ、使ってる調味料、こちらです。鶏肉 600g、 ニンニク2かけ、生姜も同量、ヨーグルト大さじ4、醤油大さじ1、カレー粉小さじ1、ケチャップ大さじ8、もんで、これで20分ぐらいつけていきます。で、つけたのがこれなんですけど、うん、どうせさ、焼き鳥のことだから、うん、黄色うるせえなと思って。黄色うるさいよ、俺は言ってたよ、ね、言ってた、ブイブイ言ってる。おや、ターメリック用意してる。はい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 。黄色くしたかったら入れりゃいいやろ。でも着色料扱い。なんかもうちょっとまっとうな黄色さ出してくれよ。いやでもこの着色料扱いよ。そう、これちょっと食べてみたかったんよ、うんうんうん、その給食だよっていう。なるほど、ね、レシピを、そのままの味でね。そう、でもまあ黄色を一応黄色にしたかったので使えるよ。黙らせると、これで。うるせえ黄色派はこれで黙らせると。なるほど、考えたよ。でも一個だけ言っていい、俺、うん、覗いてみてたけどさ、めっちゃケチャップ入れてなかった。そう、ケチャップ大さじ8って言ってたよ。すごいね。え、びっくりした。大さじ8、大さじの上作った方がいいよ。間違いない。小さじみたいな、もう4で1みたいな。あ、うん、赤いですよ、だからどっちかって。でも給食のレシピとして紹介されたんやろ。そう、給食、うん、どこが愛知県。愛知県、愛知県の給食、うん、うわ、誰も愛知県出身じゃないやこれ。そうなんだよ、ね、違うかもよ、俺らが食った真っ黄色とは。いや、まあ、黄色きちゃう。実際ターメリックはそんなに味にね、うん、支障をきたさないというか、本当にカレー作る時も色付けっていうので入れるから。そっか、やってたな。味はそんなに、うん、ブレないと思いますんで。入れちゃうじゃん。入れちゃおうよ。今日の黄色フェスだから。今日は黄色がね、最高の。なるほどね。なんですけど、いいじゃん。うん、うわ、オレンジぐらいまではいけるか、これ。刺し違えてでも赤にはせえへんようにな。黄色、うお、いった。こんないく、食べようとしてたね、今。いや、こっちに入れてもいいな。なんでやねん。おかしい。茹で中になんで。いや、もっと黄色になるかなと思って、麺が。麺が、うん、うわ、でもこれ
いい香りするで、ターメリックの。うわ、いいね。あ、でも黄色くなりそう。黄色いよ、これ。せやせやせや、この感じや。うん、安心した。多分これやったらいけんちゃうか。よく考えたら食べ物の色の黄色ではなかったもんな、給食で。いや、そうね。うん、そうかも。もう、あの着色料の色してプラのさ、白い器がさ、着色料もう真っ黄色になってるね。真っ黄色な、あれ多分洗うの大変やで。ねえ、あの油は何や、ほらバターか。残りの油、残りの油。いい、サラダ油でしょ。普通に油で揚げる、揚げ焼きみたいな感じなのかな、もしかしたら。いやいやいや、学校の給食はそんな揚げなんかしないでしょ。しひんか、もう焼いてるか。じゃあこれを焼いていきましょうか。頼むでー。うまそうけど。じゃあ皮目下にして並べたんで。敷き詰めたねー。敷き詰めた、パンパンやな。火つけます。インド式か、これは。給食な。給食か。日本のな。愛知式やな。愛知式か、これは。黄色いな、確かに。これはいいんじゃない、あのターメリックが。踏ん張ってくれた。あぶねえ。赤かったからな。ケチャップ入れすぎて。ケチャップ優勢だったよね。なかなか茹でませんよ、この人は。何すんの。カルボナーラっつったら、ブラックペッパーでしょ。粗挽きです。あ、引いてないよ、これまだね、シェフ。まだね。長っ。長っ。え、この引き立てをね。長っ。頭悪そうですよ、これは。ないのよ、いいサイズが。あ、そうだ。短いのなかった。そうなのよ。一番長い棒、これ。ないか。でも、使い方は合ってるでしょ。使い方は合ってるか。結構、店では肉叩きとかやってね、使うんだけど。粗挽きや、完璧や。確かに確かに確かに、いいね。そっか、見るなくてもこうやってできんや。そう、見るよりもっと粗挽きにしたいのよ。ヌートバーより。ああ、適当な。うん、いやいや、これでしょ、これでしょ。ちょっと見るもしないやろ、それは。多分こうじゃねえか。見る知らんやつのジェスチャーやな、それ。確実に知ってるわ、料理人の割に。見るぐらい使ってるわ。よっしゃ、じゃあ僕も茹でるか。茹で、うん、では茹でます。何グラム。180グラム。微妙な量。2人前。うん、そっかそっか。今日は6分茹でなんで、細麺やからか。早いんですよ。早いな。表記通り、表記通り6分だから、うん、5分30秒から6分ぐらいの間じゃない。全然表記通りでここで火入れるわけじゃないからさ。そっか。いや、安心したわ、こんだけ黄色がちゃんと並んでて。当たり前だろ。いや、危なかったよね、ちょっとね。危なかった。で、このパスタ。お、え、うーわ、あー、これはやってますわ。胡椒でカウンターには泣いてる。セーフ。何がやん。いつアウトになるんだよ。これセーフのやつ。でよ、ここでちょっと茹でてる間にやらなきゃいけないことがあって。おー、なんや、編集。編集やん、このタイミング。投稿分の編集がまだ終わってないんか。今日出してないわなって。これでしょう、黄色と言ったら。いや、別に今やらなくていいですよ、シェフ。やばい、あと4分しかない。いや、全然食う時でいいやん。飲む、そうそうそう、飲む人、飲む飲む。これハイボール好きですよ。ビールでいいかな。ペンタロさん、ビール。いや、もう最今やるなかの。そう、今やんなきゃいけないの。当たり前だろ。最近俺と焼き鳥くんでね、もうウイスキーハマっちゃってるからさ。いや、どうなんやろ。まあ、ハマってるはいるか、うん、確かにな。ずっと好きだよね。そう、俺はもう酒飲むならウイスキーばっかり飲んでたから普段、うん、俺もハイボールなんですよ最近は。そうなん、めっきりダイエットしてるから。そうよ。日本酒は、日本酒控えてるよね、だいぶ。日本酒はね、ほんとお祝いの時とか。なるほどね。それこそ食べ合わせだね。お寿司とかさ、食べる時はもちろん日本酒一番好きだから行くけど、やっぱねハイボール濃いめなんすよね。濃いめなんだ。うん、同じ濃さで作られてますよ、私も。お前も濃いめでって。道連れか。赤羽の道連れ。いや、でもハイボール今日飲まなきゃいけない理由がもう一個あって。そう、黄色と言ったら、おー、これでしょう。テクイ、レモンね。確かにいい、絞って。いいよ、レモン。黄色いもんな。ドボンだ、入れるんや。はい、
うわ、こっちの方が濃いから俺いくわ。色で見た、うん、俺の方が黄色い。俺の方が黄色い。レトロなんか自動的に俺らも飲ませようとしてる。まあまあ後ででいいよ。いい、うん、今はいい、今はいい。オーケーオーケー。じゃあめっちゃリカル。いや乾杯。いや僕頼んでないですからね。これ頼んでないの、黄色。頼んでない、勝手に飲めないから作り出したんやん。この人が甘すぎる。俺頼んでないよ。頼んでないの。間に合ったわ。何がやねん。何がやねん。麺茹で上がる前に、食う前に作った絵がな。茹で上がったな。茹で上がりましたよ。よし、ちょっとアルデンテに仕上げました。ほいだらこの中に入れる。あ、直で入れる。卵とチーズやもんな、こっちのタレというかソースの方は。フライパンでやるよりはそんな急がなくていいんだけど、卵が固まっちゃうから急ぎ急いで、ちょっと混ぜて。あえるんや。この茹で汁をね。うん、わお、カルボナーラや。完全にカルボナーラでしょ。すごいじゃん。これで簡単にほらダマになってないでしょ。なってない。ほんとだ。ほらほら、トロトロのソースが。ほまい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 。で、こう湯煎とかもするんだけど、うん、なんかそんな湯煎いらないかなって思ってて、個人的には。茹で汁で十分温まるから。ほー、茹で汁を入れて湯煎すると固まっちゃうこともあるから。オッケー、ほら、来た。うわすごい。いいね。でも手が熱すぎるぜ。頑張った頑張った。ハイボールで冷やせ、ハイボール。あ、そうや。手だけでいいでしょ。手だけで飲まなくていいんだ別に。ちょっとだけ味見に塩加減かな。うまっ。はまだ。飲みたいだけじゃないですか。一人のチャンネルやん。うますぎる。完璧や。じゃあ俺は盛り付けますわ。はい、じゃあもうすぐでこっちも焼けるんで、うん、マジ盛り付けて食べていきましょう。やった。あ、ブラックペッパー忘れてた。盛り付けたら振ります。完成。素晴らしい。黄色いですね。いいですね、うん、じゃあ食べましょうか。食べましょう。乾杯。おい、アイス。あざっす。うん、あーめ、ビールやな。ビール糖だもんな、うん、で、このコースターね。うん、出世さんにいただきました。ビーズコースターな。ありがとうございます。めっちゃいいね。おしゃれ。ちゃんとメンバーカラーで素晴らしいよね。森タンのもね。森タンのもあるんで、うん、来てください今度。森さんに来てください。森さんはオレンジ色なのかな。うん、多分ね。オレンジフェス。オレンジフェスやな。行こう。カルボからかな。うん、これですよね、カルボナーラ。うまそうやったけど。黄色いね。真っ黄よ。ちょっと盛り付けがね。何罰ですよね、これは。いや、よかったね。そう、最初二重丸だったんですよ。そう盛り分けてあげたんじゃん。映像での盛り付けは100点やったのに、いざ出てきたメニューの映像と全然違うみたいな。いやいや、右下にあの写真はイメージで。イメージだよ。書いといてくださいよ。出すしかないな、あれは。いただきます。いただきます。うん、うん、家庭の味じゃないぞ。嘘、ガチだこれ。うまっ。マジボナーラ。マジボナーラ、うん、ガチボナーラだ。うん、うまっ。うん、うまい。なんなん。いや、マジボナーラ、ガチボナーラっていうか続こうと思ったけど出なかった。欲しかった。うん、
出なかったやん今落とそうと思ったけどこれはやばいと思ってこれ穴引きの胡椒がめっちゃいい。いやめっちゃ香りするよね、うん、やっぱり全然。そっか、潰したて特に違うよな。うん、うん、すごい香りが。太郎さん行っていいっすか俺。あ、どうぞどうぞどうぞ。黄色い。これが黄色くなったね。黄色くなった、無理やり。やぶっちゃけね、めちゃくちゃ学校思い出してる今。うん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 、ぐらいあの匂いしてる。うん、いただきます。うわ、これ冷えてたらもう給食やわ、ね、マジ。うん、それは確かにその条件があるな、うん、給食には。出来たてだから柔らかいし、うん、なんかせやせやせや、あれなんだけど、これもし冷えて硬かったら学校の給食やわ。せや、ちょっと冷えて硬いわ給食のやつは。そうそうそう、うまっ。ほんまやん、うん、マジやん。すげえ。だって、うん、学校の給食のレシピ通りにやったんだもんね。それなるよね。まあそれやんか。このね、さっき二人で話したやっぱ油ね。うん。の出てきたな。この油がもうザ給食ですよ。黄色ね。黄色ね。そう。でなんかこう水っぽくなってるんだけど、うん、本来はなんかオーブンでやったりするらしい給食は。うん、そっかそっか、フライパンで焼くんじゃなくって。うん、うん。まあ大人数焼くからね。そっかそっか。だからちょっとカリッとしてたりするやん。うん、そう、焦げ目がちょっとついてたりするんだ、うん、表面。オーブンでやってみてもいいんじゃないでしょうか。うまいわ。でもこれはうまいね。うん、野球さん食べましょう。いいですか、食べましょう。黄色や。でもカルボナーラ、うん、なんだかんだやってるうちにちょっと時間経っちゃったじゃん。マジで出来たて食べたい、うん、あのトロットロやった時、うん、これ今でこんなうまいんだったら出来たてやばいと思う。いただきます。食べてみよう。うまい。うわ、匂いはもうほんまにほんまのやつ。マジボナーラ、ガチボナーラ。カルボガーチ。おーおい、おーい、おこいつ安さ。ゆるゆる。だってね、ガチボナーラ出てるからガーチは良くないって。別の同じ意味のやつ持ってこな。よかった、レンタロウが優しくて。うわうまい。めっちゃチーズの味あって、うん、濃厚やけど、やっぱこの爽やかやな、胡椒が。あ、いいよね、引き立てのこの粗いですね。でもレンタロウが言ってた、出来立て食べたかったって言うじゃん、うん、やっぱね、本当プロ、うん、イタリアンのプロ、ランチでパスタ毎日何食も作ってる人は冷めてもうまいパスタ作るんだよね。そうなん。いや、ここが本当にやっぱ数こなしてる人には勝てないっていうか。え、味付けはさ、真似できるんだけど。確かにね、冷めてもトロトロで美味しいカルボナーラを作れるやつがもうやっぱプロなんよね。俺ね、俺イタリアンのシェフと一緒に働いてたからやっぱ言われたもん。なんて言われたん。いや、だから本当に冷めてもうまいパスタを作れって。そこがね、やっぱ難しいですね。何ボナーラ。リアルナーラ。いやいや、ムズとか言いちゃいますわ。ムズボナーラとかでいいやん。ムズボナーラがマジで欲しかった。なんか噛み合わないですね。噛み合わないですね。なんとも。ムズはね、うん、俺だってムズ連呼してたんだから。そう。ちょっとじゃあ、あのエンディングまでにもう一回振って。、うん、次こそ。せやな、うん、できたら振るわ。頼むわ。ちょ、タンドリー行こうかな。行ってよ。でももうね、香りはあの時のやつやんな、うん、これ小学校で食ってたのが最後かも、給食は、うん、いただきます。うわーおいい声出たね今。ほんまや、めっちゃ声やんな。でもそれで言うとレシピは、うん、ターメリックをぶっかけてから違う通りじゃないやん。いや、愛知はだからそれなるかもしんない。俺らが行ったとこは、ターメリックが入ってたの。入れていいわ。入れていいね、これ。入れなあかんわ、多分、うん、うまっ、まあ、これや。使ってるカレー粉によると思うよ。そっかそっか。もっと黄色いカレー粉を使ってると思う。確かに確かに確かに、うん、それあるね。めちゃくちゃ美味しい。美味しいね。うん、ただなしで焼いてもよかったんじゃん、これ。カリッカリにするために。うん、やります。そうね、インド煮込みみたいになってる。確かに。水分で分かる通り、うん、うまっ。味はでも完璧。米食いて。あ、そっか、白やからないんや。いやいやいや、別にそれいいよ。米みんなのだったけどね。違ったっけ、うん、ターメリックライス置いとけばよかったな。うんうん。あ、せや、最後シークレットね。なに。はい。うわマジ。うまい棒コーンポタージュ。黄色。
黄色やね、うん、1位やから、うまい棒の中で。あ、そうなの。うん、この答えやね。確かな。うん、俺たこ焼き味が好き。たこ焼きいるよね。時点で、あ、明太1位か。え、コンポタじゃない。コンポタ、明太で、ついでチーズとかやった気がする、うん、あ、たこ焼きもでも上位だよ、割と。あ、そうなんだ。コーンスープっていうコメントがいっぱいあったからな、コーンスープにしようかなとも思ったけど、コーンポタージュ味にしてやったわ。いいねえこれは黄色いわ。黄色いな、これ黄色い。これ強いっしょ。うん、うん、なんでこのタイミングやねんってなんだけどな間違いないから。でも酒は進むぞやっぱ普通に。コンポタいいな。まあ、これ濃いぜ濃いぜ、めちゃくちゃ。そう、すごい。こんなのと宇賀神は、うん、いつも一緒にいるんだよ。思いブーブーや、魔人。うん、ふーんというわけで全演目終了しましたけど、黄色、はい、いかがでしたか。いや、ずるい。何がこの、これなんで、いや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 、それは言われても分かってたことでしょ。黄色で出てくるっていうのはもう、まあね。俺正直、うん、自分が茶色やってたじゃん、うん、黄色でビール来るって考えてなかった。なるほどね忘れてた、忘れてた完全に。黄色やろ。黄色い、すげえわ。いや、まあでも黄色はやっぱカルボナーラのチーズ卵、うん、まあ、うん、てかもうこのチーズ卵だよね。ここがずるいわ、ね、チーズ卵。意外とさ、ないよとか言ってた、言ってた、ないと思ってた。黄色マジ無理だわっていう感じだったけど、うん、みんなからのコメント見たらもう、うん、こんなあるっけって、ね、いや思った。強くない黄色ってのね。さつまいも、うん、クリアみたいな。まあ確かにね、もう一周するじゃん、茶色からコメントで次もう一回。いやでもこれありだな。あるで多分茶色は。まだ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 あるね、絶対に、うん、勉強しておきます赤は赤な。じゃあまあでも決めかねる俺らじゃ、うん、みたいな、うん、無理かも。全部うまかったし、そう、うん、全部まだまだ多分可能性もあるからあるな、うん、決めかねるので、うん、あの皆さんにコメントで投票してもらおうよ。こここそコメントの力です。うわ、めっちゃいいね、それで、ね、これでも決まるなでも、うん、なんかあれはちょっと怪しいんじゃないかみたいな、それぞれ多分あると思うから。そうだよ、ね、あれ赤かとか、あれ茶色か、うん、黄色かっていうのあると思うから、うんうんうん、そういうのも含めてなんか意見欲しくない。確かに、うん、とかあれ絶対入ってて欲しかったわとか。あー確かに、なんでそれないんだよ、うん、みたいなクレームな。そうで、うん、公正なちょジャッジを求めます、うん、ガチで、うん、ちょ集計して、うん、1位決めようよ。じゃあな、どっかの動画で発表するか。そうだ、うん、そうだな。これはさ、やっぱ対決って俺らも言った以上、うん、勝敗はつけないといけないと思うんですよ。まあ確かにね。ただ個人的には、うん、やっぱ赤が一番良かったかな。うん、まあ少ない品数でこのとんでもないパンチラインで決めていってたけどな、うん、いや俺ら多分アルコールにごまかされてる説もある。もう酔っちゃって、ちょっと、まあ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 、ウイスキーなんかウガジンが勝手に持ってきただけやから確かになかったのに、うん、まあまあまあ、でも楽しみですね、これは集計が。そやな、あの改めて、うん、皆さん茶色から見返してもらって絶対見てほしい。見てほしいね。3人がこの時一番おいしがってたなとかいうところを探してもらってね、ポイントにしてもらって、うん、みんなでジャッジしちゃってください。うわー楽しみこれ。そやな。ある意何票、1人1票、1票だろ誰だろ好きな数字が1本でその票が入るんやな、ね、あれ違うの、うん、あ1票か、ちげえだろ、どこが構成なんだよそれせやな、なんとなくでもじゃあ集計するか。うん、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。うまかった。パンパンです、うん、意外とな、うん、酒のせいか。そうだね、そうだね、完全に胃の中すごい黄色いんじゃない今。絶対黄色いよ。黄色いでしょ。やばいやばい今マッキッキの黄で。せやな、うん、いや何がグッドです。何ボナーラ。グトボナーラわからん、わからんもうダメだ。まあ黄色美味しかったんですけど、さっきも言った通り皆さんのコメントで、うん、あの勝敗を決めたいと思うので、皆さんぜひコメントお待ちしております。コメントお待ちします。ただまだ茶色だと思うけどね。もういいって。お、諦めた。黄色やんな。そうやな。今だよ、だって最後のさアピールチャンス。俺はでも全部好きだよ。うんざ
こんなやつに投票したくない。いやいやいや、序盤の動画見てください。あの今黄色フェスの最初見てください。何が思い出してみんな。何がよ。情緒不安定ですよ。ね、うん、皆さんコメントお待ちしてます。お待ちしてます、はい、ぜひお願いします。3シリーズ完結ということで、はい、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。というわけで最強の見つけ師を目指すレントラと古民家でお店を出した友人で頑張るので、チャンネル登録高評価お願い、高評価チャンネル登録高評価コメントよろしくお願いします。美味しそうって思ったら高評価お願いします。遊ばれてるよねいつも。俺らよ。そんなことないよ。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。いや黄色うまかったわ。勝ったな。いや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 。焦んなよ。いやー実際どうだろうね。まあ、赤じゃない？普通に。いや茶色じゃないかな。ペスカドーレも黄色やったしな実際あれは。パスタがね。パスタが。あ火鍋もね。火鍋も茶色やったな。ったな確かに。いいよ言っとけ。皆さん。本当に赤でお願いしますよ。ずるいよお前それは。